誰も入ってないとこなんで、車埋まったんで、チェーン巻いて入ってきました。とりあえず歩いて行ってきます。今車から 500m ぐらい入ってきましたけど、全然足跡がございません。キツネみたいな足跡はちょっとありましたけどね、びっくりするぐらい何もないです。でこう結構見通しがいいので、ずっとこうスコープでこう斜面とか見てもとりあえず足跡っぽいのがないんですよね。まあこれ地震の影響で山崩れたところで植林したのかな、まあ、隠れるとこないから確かに鹿は歩かないっちゃ歩かないんでしょうけど、それにしてもちょっと少ないですね。まあまあ行ってみますかね。このままちょっとせっかくだから。やっと鹿道っぽいものが出てきて、お、車で入ってきてるな、すごいな。やっと2頭分の足跡が出てきたんです。これを追いかけていきます。ずっとさっきの足跡を追いかけてますけど、増えるでもなく減るでもなく、これ多分ずっといったの向こうのずっと上がる稜線に上がっていってるのはずっと続いてるんだと思うんですけど、鹿に泣かれることもなく、少ない。まあ追いかけましょう。今何時だ。まあ、古い寝屋がたくさんありますね。下の方にも足跡、ここまで来たら出てきたけど、ちょっと遠いな。遅かったっていうのもあるのかな。新しい足跡がこれからずっとこっちに行ってるんですけど、これはちょっとこっちの方まで行く予定じゃないので、打っていい場所なんですけど帰るの大変になっちゃうんで、迷うとこですよね。あんまり長い時間歩く気もないので、足痛いし、その稜線だけちょっと上がって見てみて、また戻っていこうかな。近かったですね。多分65m。いるかどうか確認に行きたかった。今のとこ上がってきていなかったらもう戻るつもりだったんで、よかったです。
歩き始めて9時からだから、今10時49分、大体約2時間ぐらい歩って、で目的の方の山、本当は右の方ずっとこっち入ってこないとずっと向こうに回っていくつもりだったんですけど、一応足跡があったのでちょっとだけ見ようと思って、ちょっと一つ稜線だけ覗いたらいたので撮りました。結構大きいですね。ちょっと細いかな、2、4、6、70センチか、ちょっと小さいですね角が。でも最近の中では一番大きいかな。前みたいに90センチとかあんまいないですね。ここは場所なんでしょうね、きっと。これもギリギリこう指が回っちゃうぐらいの太さなので、どうしよう、微妙ですよね。持って帰るか持って帰れないか、角。まあとりあえず解体します。最初背負ってましたけど、あとはだいたい気温が下りかなと思って今引っ張ってますけど、やっぱり引っ張るとちょっと楽ですよね、背負ってないから。でも今回ロースともも1本しか持ってないですけど、まあ担当ハツもありますけど、重たい。やっぱりあと 800m、 はあ疲れた。パッと見て今ずっと行った道を戻ってるんですけど、自分の足跡、普通今1時なんでこのぐらい時間空くと結構他の後から鹿が歩いた跡とか出てくるんですけど、一切ないです。ここ本当いないんですね、多分ね、鹿あんまり。ウサギの足跡ありましたけど、ウサギはね取らないですけど、はあ疲れた、はあ、それではまた来週。